だからこうなんかおあいそになんか世界にね野球を広めようとかね、世界の野球振興とかって、まあ、WBC もそうだし、はい、まあ、オリンピックもそうだけど、やっぱりそこがもう全然進展してないね。ですね、全く。ですから、うん、例えばじゃあ今年オリンピックがあるねみたいな話があるじゃないですか、うんうんうん、野球関係者の方から、うんうん、よく聞かれるんですけども、うん、言われるんですけど、よかったですね、オリンピックがあるから国の方からも資金が投下されますよね、うん、って言われるんですけど、うん、オリンピックはそのアジア途上国から見たら全く関係のない国際大会です、うん、そう出るその土俵にも乗っかれない、うん、でアジアから枠は2つですよね、基本的に。そしたらもう日本か韓国、日本か台湾しかないですよ、うん、そうだからもう全然関係ないですよ、資金も下りないですし、うん、かつてほら北京オリンピックがあった時に2007年だからですよ、うん、はい、あの時に11月俺ちょうどやってた頃だよ、はい、タイのね、はい、オリンピックなんか関係なかったわけでしょ、あの時も。ところが中国が開催国だから、うん、で予選に出なくていいと、はいはい、いうことになったんで、日本、韓国、台湾、中国が4カ国で予選して、で2カ国行って、はい、挙句なって中国が出るから3カ国、そうですね、ね、オリンピック行ったでしょ、はいはい、だ その時になんかおあいそに突然中国が出ないから中国の代わりに予選に出る、うん、国をって言って、タイと、パキスタンとフィリピンと香港だと、香港なんてあらチャイニーズ香港、はいはい、この4つの国に急に言ってきたんだよね、はいはい、ほんで慌てて予選やろうということになって、寒いかった、いや台湾でやった、いや寒い時あれ台湾があんだけさ台中でやったんだよね、台中です。で俺もなんか仕事があるからベンチには入ってなった、1日だけ入ったんだけど、いやもうねとんでもなかったね。そうです。でもあの時にほらまあ笑い話だけどね、予選にもしそこに入ってたら、タイが日本と韓国と台湾と対戦するわけじゃない。そうです。で日本の当時の監督は星野さんですよ、それで田淵さん、山本浩二さん、そうそうそうオールジャパンが、はい、あれひょっと俺タイでやってたおもろかったなと思ってさ、江本タイアンだと、うん、そうあっておもろかった。それででももう一歩だったんですよ、もう一歩フィリピンかな、そうです、フィリピンとは同点だった、同点か、延長行って 0-0 で終わったんです。そうそうそう、あの辺の事情はねこの人はよく知ってるんだ、すごい試合でした。それでねもう残念だったけど、まあでもあれだって何の支援もないからね。ですよね、うん、はい、であれまあタイのホンダの北村さんという人の知り合いがね、うん、タイの人たちを集めて日本人なんていうかね、企業が日本人会、日本人会か、はい、あの人たちはみんなある程度、うん、ホンダの人も関係してる、うん、まあそういうことで多少資金はあったけども、うん、だけどまあ結局どっかから何かしてくれるっていうのは何もなかったもんね。ないですね、うん、ないですね、うん、で汚いホテルに4カ国泊められてな、すごかったですね、食い物もひどかったし、これでオールジャパンは5つ星のホテルにみんなジャンボ機かなんかで来てね、俺ら自腹で飛行機行ってほしい中華航空乗って行ったんだけどさ、そうです、ね、で向こうはもう豪華な飯食っててさ、で俺らなんかひどい飯食いを食わされながらね、はい、食堂みんな一緒だったもんね、4カ国、そうそう、もう、うん、白いご飯とおかずが1個ぐらいとスープがあってそうそうそう、あとぶつ切りのフルーツかなくなってそんだけですよね、うん、でもあの時ね、うん、ちくしょうと思ったんだけどね、はい、あれ言ってればあれ買って日本とやりたかったなと思ったんだけど、でもね、そういう実情を日本の人知らないんですよと思いますね、全く知らないの、うん、だからジャパンが出てきたらね、もう世界中アジア中で同じチームが戦ってね、すごいチームが買ってきたみたいなイメージで国際大会に出てくるわけでしょ、うん、そうですね、うん、あれ WBC はどうなの、言ってくる WBC は予選はもうあれはですね、うん、アジアのランキングで追うか、うんうん、その前の、うん、まあ、アジアカップっていうのがあって、うんうん、それが今東、東と西に分かれてるんですね、うん、その優勝国が一応出る、うん、もしくはランキングの5位6位が出るっていう感じになってますね、うん、だその下はもう全然 WBC も関係ない大会ですね、一切それどころじゃないよね、
歯の引っ掛けられないような、ないですね、とこだよね。引っ掛けられるのは、まあ、以前タイさんですよね、うん、あ、そうか、タイさんとフィリピンさんと、うん、あとパキスタン、パキスタンと、この3つしかないですね。パキスタンって俺思い出したんだけど、軍人と警官だけだっていう、はい、ねえ、あのチーム、なんででっかかったんですよ、みんな。でかいですね。でかい。パキスタンは、がたいがいいのと、やっぱりあの、うん、そういうとこで特殊訓練とかしてる選手が多いので、うん、上半身の筋力強いんですよ。なるほどね。ですから、本当、一つ昔前だったら150ちょっと投げるピッチャーが出てきたりとか、あ、そう、やっぱりそういう選手がやっぱポツンポツンとやっぱりいますよね。うん、なるほどね。警官と軍人だからね、日本では考えられないじゃない。ですね。そういう国によってはみんなその選手も違うっていうね、うん、それからまあ俺いつもタイでも思ったけど、タイでも運動屋に野球の道具売ってないでしょ、うん、ないですね。ね、ないです。インドネシアどうなの？いや現在は、うん、ちょこちょこあるんですけど、うん、当時やっぱないんで、ないよね。もう日本から買うしかないとか、うん、あとはアメリカ製をインターネットで落として、うん、何かの手段で送るとか、そういうとかですね。で、まあちょっといろんなそんな思い出話もいっぱいあって、そればっかりずっと言ってるとさ、愚痴になるからあれだけど、まあ現在、はい、ちょっと状況は変わってきたでしょ。いろんなことを今やろうとしてるでしょ。そうですね。どうですか、日本との関わりとか。日本との関わりはそうですね。うん、ずっとやってきてて、うん、その一番思うのは、まあ、さっき言葉出したんですけども、うんうん、主導権握れない、うん。長続きできない。うん、で。まあ、選手たちもやっぱり野球というものが、うん、生活の人生設計の土台に乗っかんないんですよ。そうだよね。もう野球がお荷物みたいな、学校行け大学行けみたいな、やっぱそういう風潮があるんで、うん、やっぱそこをやっぱり変えたいっていうのがあって、プロ野球球団を作りました、うん、おはい、まあ、ジャカルタなんですけど、うん、ジャカルタで、はい、うん、僕なんかは、まあ、インドネシア代表ナショナルチームの監督とか、次、うん、なんかもやらせてもらったんですけども、うん、まあ、フィリピンにも行って野球教室だったりとか、うんうん、まあ、あちこちこう知り合いが多いんで、うん、まあ、さっきの話じゃないですけど、うん、先輩がおっしゃられた、その、オリンピックも限定国だけだと。うん、だからアジアの、その野球途上国が、こぞって上がっていかないと、うん、やっぱり、うまい話にならないですよね。ですから、うん、インドネシアで作ってるんですけども、インドネシアの選手だけとか、うん、インドネシア野球だけの向上は思ってないんですよ、うん、なるほど。ですからフィリピンから選手を入れたりとか、うん、スリランカの選手、うん、インドの選手、パキスタンの選手、うん、でこの間もちょっとダメだったんですけど、うん、まあ、シンガポールからも話があって、うん、香港からも話があって、うん、ロシアからも来てるんですよ。あ、そう、ロシアからも。ロシアもやってるもんね。やってるんですよ。やってるんだな。あと北欧はまあちょっと遠いからあれだけど、はい、ですからそういうような混合チームで、それで毎月選手たちがお給料を、うん、まあ、日本の独立リーグはシーズン中じゃないですか、うん、だからそれじゃ意味がないので、うん、もう12ヶ月一応上げて、はい、12月、うん、で一応それで、まあ、家庭がある選手も、うん、家族を養えるとか、うん、という体制をちょっと作りたいなと思って、うん、でそれで、はい、それ日本の球界に誰かそういうの相談したとか、はい、そういうのあるの？日本ですか、うん、山中さんにはちょっとご挨拶。あ、山中ね、はい、あいつ、うん、同期です、ね、同期、はい、ちょっと怖いんですけどね。いや大丈夫、あいつ大丈夫、何でも言うて、あいつに言うことあったら、はい、うん、あいつの尻尾はギュッと掴んであるから大丈夫だ。お願いしますいや、まあ、山中は、まあ、全日本、なんだっけ、アマチュア野球連盟とかね、ね、うん、ああいうの、はい、役職やってるから、まあ、あいつらどんどん動かして、国際大会。お会いするんですけど、うん、はい、でもあいつもね、動きがもうちょっと悪い時あるんだよ。うん、だから、もうちょっと動かしてやるから、俺が言って。お願いします。うん、それで、まあ、でも接触して、やっていかないと。はい、そうですよね。あと、プロ野球機構はどうなの？同じプロ野球だから。一応ですね、うん、LPP さんじゃなくて、うん、来年、うん、そのチームをですね、うん、日本の独立リーグに参戦させたい。で今九州アジアリーグの方の、うんうん、話をしてまして、うん、で最終決定が8月か9月に分かるんですけども、うん、なるほど。で、まあ、それで来年の4月から、うん、このチームを、うん、まあ、9月末まで6ヶ月間開催させて、うん、60試合の、そのリーグ戦に
今参戦させようって言われて、なるほどね、もう50試合なんかやつやったことないんで、うん、もうジム入れて体作らせて、うん、そ, そんなです、はい、あ昔 の, その俺がタイやってる時に日本でも受け入れてもらったことあるんですよ。ですよね。あのね、京丹後市って京都のね、で市長はたまたま知り合いだったんで、それはもう施設がないから全部あの市が、あの協力してくれてね、やらしたんで、これはでも 地方の村おこしとか町おこしとかにね、つながるから、これは今九州でしょ、今そうで九州で、そのアジア、うん、あの九州アジアの規約でですね、うん、あの本拠地を決めなきゃいけないんですよ。ああ、なるほど。日本の中で。なるほど。で、まあどこかなっていうので、うん、まあ日本にもちょっと今法人を、うん、あの、まあ、うちの関係のものが、うん、あの代表にして今作ってるんですけども、うん、佐賀県、お佐賀、ね、福岡にも近いし、ああそうだそうだ、便利はいい。はい、うん、で竹雄市とかですね、うん、その辺 の市長さんと非常に結構話してまして、施設、まあ、関係も結構あの協力してくれるとか、あそう、はい、うん、そういう体制の話になってます、ね、うん、なるほどね、まあ、多少ね、その政治家もそういう時に働いてもらわないからね、市長だとかね、あの国会議員さんとかね、うん、はい、まあ、そういう人たちのこうルートが多少はね、我々もあるから、またよろしくお願いします。前にだってインドネシアの日本人会 の日本人会の、いやいや世話じゃないけど、日本人会の会長だとかもいるからね、はい、みんなそういう人とか、まあだから大いにいいじゃないですか、こうアジアからちょっとでもみんな野球でね、そうですね、ですからまあ、うん、来年はそれが目標で、うん、あとはまあ、 あの独立リーグのチームじゃないんで、うんうん、一応プロなんで、うん、まあ実力は弱いですけど、うん、要はあの扉を開いてあげたいということで、うんうん、まあ、使わされればそれだけあの現地の子たち の、 あのキャリアが上がっていくじゃないですか、うんうんうん、でそのものが現地の今あ子供ちゃんたちがいっぱいやってるんですけども、うんうん、の親とかにやっぱ広がっていくんで、うん、なるほどね、そうすると もっとこう野球が あの有名になっていくじゃないですか、うんうん、今、まあ、それも含めてですね、あの、まあ、九州アジアはアジアで、うん、まあ、その他に、例えば国際大会みたいなものに参戦できるのであれば、ゆきゅうゆくゆくね、違うとことか、うん、ね、でまあ体系は違うんですけども、うん、今度はドバイの方でも流行が始まるので、うん、まあ、そっちの方ともうまい関係で共存共栄ができたら、うんうん、なるほど、ちょっと面白いかなと、うん、なるほどね。